フレームに全部入ってる。頭見切れてない。大丈夫。カメラの角度大丈夫だったら OK ください。のんたんアットマークかずみちの嫁さん奥古代三千神見えてるよ。はいよ。マシルダさんはどつ遠くてフォームがよく見えないな。かっこよすぎ。準備運動は大事だね。リリコばあさんちらっと見える豊満な腹 W。わがままな腹に。
や W。トンタンアットマークカズミチの嫁さん WWW。メロンサンハラは鍛えない。サンドバッグないと体重はかけられないよ。空打ちしてみ。やったことないからそういうこと言ってんだよ。やり太郎さん、いちいち蹴って回るなわら。ふわふわ3ワット。
トレーナーいないの。場所移動すっか。ホルマーさん気も。それおちんちん探偵ケリワロタ、公園行こう。おちんちんさん強そうやな。公園行きます。そんなに疲れる。やってみない？1分本気でパンチぶん回してごらん。部屋の中でやってごらん。公園は警察呼ばれないよ。ここでやる？川沿いで、神田川の川沿いでやる。ここ応援ありがとう。公園行こう。メロンさん川だと涼しいよ。涼しいね。おちんちんさん今日のオカマ憲法もキレキレやな。まああと1分ぐらいで公園着くから。カエルさん明日はお休み。明日仕事。高山公園で警察来たらトレーニングです。言えばいいか。うん。公園は言われないよ。公園でもともとそういう場所だから。たかしさんファイト。ありがとう。ちょっと皆さん練習に付き合ってください。リオンさんてるチャンピンがプロとスパーやってた。知ってる、見た。あれだいぶ対策出れる、寝れる。あれわざとやってんのかな。お疲れ様。お疲れ。あれわざとかな。あれ本気でやってたのかな。あれネタでしょ。完全に。ボッコボコにしちゃっていいっすか。ボッコボコに、ボッコボコにしていいの。メロンさんそうやって相手を混乱させる。なるほど、作戦かな。リオンさんしちゃって。オッケー。さえさんとか言って感じしますね。ああまあ新宿、西新宿だからね。都会ですよ。メロンさん情けはいらない。情けいらない。公園着きました。情けなしで行くよ。じゃあボッコボコにしちゃうよ。いいのね。やっちゃいます。知らないよ、怪我してもチャンピエ。カメラこの辺でいいかな。
メラどうしようかな。ここでいい？カメラこんな感じでいい？OK。 イオンさん OK。 ボーさんもう少し下。もう少し下？もう少し下の方がいい？カメラもう少し下の方がいい？これで OK。 はいよ。
見に来る？あれは中央公園じゃないよ。いいよ、見に来ても。中野坂上の公園でわかる？みんな練習手伝ってくれる？なんか今シリが鳴った。ご用件は何でしょうかとか言ってんだけど、シリが怖えんだけど。怖えよ。いやいや、シリ起動してないから。そうですねじゃない。怖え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 。怖いよ怖いよ。何勝手に喋ってんだよ。飲み物おごってくれる？嫌なんだけど。なんで俺がおごんの？イオンさん同意は。正義の味方さんわら。おお、正義のガチッチいらっしゃい。出るかな。あったいね。出血が切れた時だから、かすった時に切れるんですよ。クリーンヒットすれば内出血すると思いますよ。グローブはね、アンパンマンみたいなやつ。16オンスね、一番でかいやつ。
人集まってきたね。コメント返せないから自由にみんなでやり取りしちゃっていいっすよ。古代さん出血とか赤とか嫌だな。見てる私が痛くなっちゃう。セブンさん新宿だ。リリコバーさん新宿ですよ。大きい方が安全性高いのか。クッションがでかい感じかな。怪我はしょうがないね、あざは。腹は、絞らないですね。9ラウンドフルで戦える体作ろうと思ってる。体重は減らす気ないっす、僕。体重はこのままいけます。むしろ増量しますね、体重は。タッツンさんはどつ？タッツンはどつ？ハートありがとう。タッツンありがとう。タッツンさんハートをプレゼントしました。ハートありがとう。ハートありがとう。セブ
かも。休憩、休憩入れまーす。膝はやばいね、ちょっと。ただね、体がね、5分ぐらい温めると膝動くのが分かってきたから、体がね、温まってれば大丈夫。筋トレだね。筋トレもやってるよ。ランニングは軽くしかやんないですね、体温める。ほんと 500m とか 800m とかしかやってないっす。マジっす。9ラウンドフルで動ければいいやと思って。脂肪が乗っかってないと痛いんですよ、打撃が。そうだね、ガードちょっと戻り甘いね。もらっちゃうね、カウンター。これはちょっと良くないね。直さないとね。癖つけておかないと。ありがとう。カエルさん、9ラウンド。9ラウンドじゃないですよ、3ラウンドっす。9分間ね、9分間。3分3ラウンドです。試合の日はね、ゆいがさんの枠ですね。便所太郎さんとゆいがさんの枠に出ます。
バンテージはね、慣れておくために巻いてますね。今日マウスピース忘れちゃったんですけど、試合当日に違和感がないように普段から巻いておく癖つけてます。ちょっとした違和感で試合集中できなかったりするんで、それが理由です。あとは何より、一番大事なことがあります。バンテージはですね、怪我するために巻くんじゃないですね。拳を守るためにバンテージ巻くわけでも、試合の時慣れるためでもないです。かっこいいからです。いや、そうでしょ。男の子なら分かってくれるでしょ。男の子なら分かってくれるよ。かっこよかったら巻くでしょ。巻いてみたいでしょ。この前の型？型って空手の型ですか？形から入るのは大事だと思うよ、俺は。自分のモチベーションが上がるんだったら、それで。結構見た目から入るの好きだけどな、俺。モチベーション上げていかないと練習できないでしょ。そうだね、長いからね、試合まで。弁当さんはあれでしょ、プロモーターだから誰かに手貸せないでしょ。雨降ってきたかな。雨降ったら撤収します。猫王さん方よりもコンビ考えた方がいいよ。コンビネーションはいくつか見せます。コンビネーション見たい？いくつか対策打ってるコンビネーション見せちゃう。でも対策打たれるの嫌だから見せたくないんだよね。コンビネーション今考えてるメニューあるよ。パターン見る？まずは相手右側、相手はこっち側からこう蹴るのが主体だけど、サッカーの癖があるからこういくはずなんだよ。だからその時の相手が右に構えた時はサウスポーで、これ右のカウンターでダブで潰すっていう。そう、まあこれ基本だね。ジャブからのワンツーだね、要は。で、今見せるけど、相手が右に蹴ってくるから、左回りで動く。相手が寄ってきたときに、左で仕留めると。これがパターン1。で、必殺技は、じゃあコンビネーションを他に5個用意してたんだけど、
必殺技だこれ。これが一番やばいやつ。見ててよ。これが必殺技ですね。多分これ決まったら本当折れます。対テルカンビン対策です。これ空手の技ね。エコーさん打ち込む時のモーション大きすぎるからジャブかなり混ぜた方がいい。そうだね。あとはまあ前蹴り主体だね。相手よりリーチ長いから俺の方がこれだね、うん、まあまあストレートより速い前蹴り、うん、こんなところかな。おばあさんなんか本格的なアドバイスすご、うん、あとはこれだよ。いくよ。必殺技ね。不正移住給付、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 不正移住給付。これでフィニッシュです。はい。伝説の不正移住給ブロー。古代さん www。これでワンパンです。これでテルチャンピオンはマットに沈みますね。青山殺し。まあ勝ったよね。威力は減りますね。おばあさん数回でもボクシングジム行けたりすればいいのにね。一回3500円かかるんだよね。モンタサクランボさん今の技テルチャンピンが食らったら KO。 うん、うめえ、ジュースうめえ、うめえ、うめえ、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 ジュースがうめえな。
ラオケを歌ってやがるな。イオンさん、敵はカラオケを歌ってるぞ。イオンさん、何今の W？ テルチャンピンの枠見てた。花屋の店先に並んだいろんな花。古代サンテルチャンピンカラオケうまいからな W。カラオケあいつうまいよな、歌な。そろそろ帰る。そろそろ帰ろっか。もうちょっとやったら。いい朝がいたっしょ。帰るか。勝ちですね。そうそう、1時間ぐらい経つよね。初見さんいらっしゃい。ガチですよ。リオンさん頑張ってるな。どうもリオンさん。
ガチです。生主格闘技戦に出るんですよ、6月の。もう1時間だね、早いね。帰るか、帰りましょう。今日の練習終わり、軽めに流しました。だんだん動けるようになってきたね。やっぱりゆっくり戻ってきたね。だんだんおつおつ、だんだん体が温まってきましたよ。動けるようになってきましたね。いい感じだね。うめえ。打倒テルチャンピエン。五代さん汗かいた、風邪ひかないようにしないとね。お風呂入るよこの後。ねえ、風邪ひかないようにしないとね。いい汗かいたわ。そうそう、カオスカオス、うまいよね。うん、お疲れ。いい、禁煙はしない俺、タバコは吸う。動けりゃ何でもいいと思ってるから。酒飲もうがドラッグやろうがなんだろうが、勝てばいいんだよ。勝者が全てだと思ってるから。俺はタバコはやめる気ないよ。ワンピースのサンジスタイルね。タバコはガンガン吸います。夜中の散歩も気持ちいいね。新宿はどこ行っても明るいから。チャンピオンは禁煙すんのかな。あいつも喫煙者だよね。これタバコ全然吸ってるけど肺活量戻ってきたよ。タバコうまくてやめらんねんだよな。愛煙家だかんね。タバコやめらんないな。うまいかんね。たまらんよ、たまらんよ。だって普段タバコ吸ってるんだからさ。酒はもうやめたね、完全に、完全にやめた。もうな、どれくらい経つ。全く影響ないよ、酒やめて。人生に何の影響もない。あ、そうなんだ、もったいない。タバコほどうまいもんないぜ。もったいないことしたね。体でも動くようになったね。初日のタイムシフトやばいと思ったけど、これあと 3,4 ヶ月あるわけでしょ。いけるぜ、全然いけるぜ。朝倉明夫アットマーククリドのマネージャーさん、こんちゃす。こんちゃす。全然いけるわ。これフルパワーで9ラウンド動けるようにしたら面白いかもね。サツさん、ごいたのちやご飯ののちの一服は確
うまいよね。最近は喫煙家いじめひどいかんね。綺麗でしょ。ね、生主の格闘技大会が6月にあって、でそこにあの第4試合で出るんで、キックボクシングですね、ムエタイです。6月の10日、チケット5000円なんで、ローソンでチケットピアで買います。ぜひぜひ見に来てください。イベント名は捨て頃です。多分ね、すぐソールドアウトしちゃうんで、パッパ買ってください。サングラスポテトさん、ヘッドギアは付けんですか？ヘッドギアなしですね。よし、添えゆうすけさん、ウィスキーボトルで飲んでおられたのが懐かしい。まあ全然酒は弱くないよ、俺酒は全然弱くないですよ。疲れた。ブラックデビル。俺アメスピのメンソールライトっすね。さあ勝てるかな、勝てるかな。コールフィルターってやつかな。お風呂入ってゆっくり休もう。飯何食おうかな。マイセン、釈迦がガン泣きしてるな。釈迦ただいま着きました。釈迦見る、みんな釈迦見たい。さあみんな久しぶりいいわ。釈迦はね、足音でもう分かるから。釈迦、うん、かわいいでしょ、スパイダーマンみたいな。サクランボさん、もうすぐしたら寝落ちします。グーグー。もうね、あれだよ、終わりだよ、この枠で、うん、かわいいでしょ。釈迦、うん、もう寝ようね、電気消そう。もう寝ようね、釈迦。うん、古代さん、今日配信中とかやたら羽ばたきの音聞こえてた。嘘、聞こえてた。いや疲れた。よいしょ。明日金曜日だよね。どれ深夜食堂さん、今日もお疲れ様。あ、どうも踊るさん。多分1週間ぐらいで体あれっすね、あのようやく練習できる体になりそうっすね、自分の体感だと。1時間半ぐらいの練習だから、ちょっと 1ヶ月ぐらい待ってください。そしたら体力つけておくんで、
その時に、1ヶ月だから、3月入ったから、ちょっとお願いするかもしれないっす。ぜひぜひ、お互い枠開けて、コラボさせてください。どれさんも走り込んでるんすか？どれ深夜食堂さん、どれさんもうやってます？では、どれさんあれか、普段から鍛えてるか、あの体は。多分絞り込むだけだろうな。どれ深夜食堂さん、まず走ろう。そうっすね。9分間フルで動けないと。ゴンタさくらんぼさん、日付が変わって今日だね、カレンダー。今日金曜日か。OK。早いな。人生あっという間だな。もう30だよ。人間の人生って一瞬だよね。やりたいことできて幸せだわ、ほんと。おお、あずしさんいらっしゃい。どうも。あずしさん、お疲れ様。お疲れっす。これバンテージ。サングラスポテトさんは、どうさんは今年31歳でしたっけ？今年に。今年に。大変ね、ありがとう。いい試合にするから楽しんで、素人を殴り合いで申し訳ないけど、楽しんでって。座りました。広げてから握り込んだりってやれって。だいぶ違いますね。伸び縮みして。最初はグーの状態に握ったら、キツキツでうっ血しちゃって。いろんな人から DM で教えてもらってますね。もっと脇締めろとか、返しのガード上げるの忘れるなとか。あれ？なんでだろう？ん？合ってるか。ミルクさん、初見だが散るだ。初見さんいらっしゃい。トレーニングもう終わっちゃいましたけど、楽しんでって。何食べようかな。アットマークフリドのマネージャーさん、キックボクシングしたことね。いや、普通ないよね。人生で経験しないよね、普通。俺もないよ。あ、でもドレさんが言ってたのが正しいと思ってて、素人同士だから気合と根性のもうぶつかり合いっていうか、もう相手殺す気でやんないとダメだよって言われた。うん、もう気持ちの勝負だからっつって。
そんなテクニックとか3ヶ月で身につくもんじゃないって、ガチで喧嘩だと思ってやりなって。そうだね。あとはまあ俺は練習だと思ってるね。試合当日どうにかなるもんじゃなくて、日々の積み重ねが全部出るだけだと思ってる。まあ生まれ持った才能とかあるんだろうけど、俺はもう努力だけだと思ってるね。生き方がそのまま試合に出るだけだと思ってる。よく言うわ。俺の放送見てる人だったらいつ旅するか知ってるはずです。俺の放送見てないだけでしょ。にわかだよ、にわか。フォローしてる？俺の放送してないでしょ。みんな知ってるからいつから旅するのか。リオンさんは最近だね。うん。なんかちょろちょろしか来ないのにさ、偉そうにするやつ大嫌いなんだよね俺。解散最近見始めた。あ、そう。4月からだね。4月1日から。え？なんで？いや、全然いいよ。違う違う、偉そうにされるのが嫌なの。なんか、普段から見てるぜ、みたいな感じで。T ショーマイスター、アットマーク、やから、一家さん、YouTube も登録させていただきます。簡単。ぜひぜひ、YouTube も力入れてるんで、フォロワーやっと200人超えたんで、チャンネル登録お願いします。1000人超えたらね、動画、映画作るんで、僕、映画とか公開するんで。リリコバーさん、自分も最近だわ。リリコバーはそんな最近ってわけでもない。1ヶ月ぐらい経つでしょ。リオンさんはほんと最近の最近ね。で、和道グッズですね、販売します。このね、限定ネックレス販売しますんで、もし欲しい人は言ってください。和道のロゴが入ってます。見えないか。これ会場で発売します。和道グッズ、和道のロゴ入ってるネックレスですね。僕が普段つけてるやつ。はい。これ欲しい人、会場で買ってください。でも、俺のグッズ結構高いから。本当に好きな人しか変わんないけど。あ、コンドームマンだった。ユバーバさん、YouTube 登録した方がいい。会場限定じゃないよ。DM くれたら売るよ。うん。YouTube 登録したら嬉しいっすね。1000人。登録ね、チャンネル登録1000人いくと、動画販売できるんで、とりあえず1000人目指してます。で、1万人いくとね、YouTube の会場、撮影会場使えるんで、登録みんなしてもらえると嬉しいっすね。なんだ、ピント合わねえ。このカメラほんとクソなんだよな。朝倉明夫アットマークグリドのマネージャー、3品ボケ。うん。マイクロソフトのカメラクソ。前使ってたカメラ壊れちゃってさ。キリコばあさん、つべ登録してるを、ドンタンの早朝バズーカースキ W。あれね。ドンタさくらんぼさんネックレスリア凸限定ですか。いや。郵送でも売ってるけど、高いよ、これ。本当に好きな人しか買わないよ、これは。
もしね、買うんだったら T シャツの方が安いと思う。T シャツは僕のページのグッズから飛べるんで。アットマーククリノのマネージャーさん買わないとダメだね。うん。いや、全然、買いたい人だけで問い合わせもらえれば。今ね、もう30個くらいはけちゃったんで、また再生産中なんで、今売ってるグッズは T シャツとかですね。あ、また売れた T シャツ。おすすめはパーカーと T シャツです。うん、ステッカー売れた。あ、ステッカー売れてる。ありがとうございます。おー、和道ステッカー売れた。ありがとうございます。やった。朝倉明夫アットマーククリドのマネージャー、サンネックレス何個ですか？これ高いよ。これ高いっす。めちゃめちゃ高いっす。これ高いっす。これが箱に入って、これが箱に入って6500円です。6500円、これで。ぼったくりですよ、ぼったくり。6500円。T シャツかっこいいでしょ？見た？のんちゃんがデザインしたやつと、まあ定番がいい。朝倉明夫アットマーククリドのマネージャーさん郵送付きで。郵送付きじゃないですね。送料別で6500円です。うん。約7000円ぐらいしちゃうのか。うん。でも今、在庫切れなんで、2ヶ月ぐらい待つ感じになるけど。のんちゃんの、なんつうの、作家の名前ですね。作家っていうか、その、アーティスト名ですね。マロングラッセのりこは。ゴンタサクランボさん、なるほど、チルだ。うん。うちはグッズ高いから。パーカーがお買い得かな。パーカー人気ですね。 T シャツとパーカーが。どんなさくらんぼさん限定何個ですか？リリコばあさんフルグラフィック T シャツめっちゃいい。いいでしょ、かっこいいよね。うん、のんたんもともと美大生だから。朝倉明夫アットマーククリノのマネージャー、サングッズ高いけど手込んでるんでしょ。手込んでるかどうか、いや、まあ見せた通りだね、ものは。こんな感じ、うん。俺が普段つけてるネックレスね。つけた感じ、こういう感じの。これが6500円、うん。別に手は込んでないよ。まあでも好評だったよ。じゃあ、あと5分で寝まーす。
ああ、そうなんだ。なんかノリとかがついてんのかな。え、ゴンタ買ったっけ？グラフィック T シャツ買ったんだっけ？俺はね、和ゼミのクラシックなやつ買ってもらいたいけどね。黒い T シャツの、和道の異常のゼミナールって書いてあるやつが、みんなに着てもらいたい T シャツかな。5700円の和道 T シャツ。疲れたね、今日も。お疲れちゃんだね。じゃあ寝るか。じゃあみんなお休み。また明日仕事終わったら、休日なんで。また明日会いましょう。もうお風呂入って寝ます。お疲れ様です。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前バッドボタン押してんだよもう。